はようございます。今年もセミ取りをやっていきたいと思います。ちょうどいい場所にいるので、ちょっとこの子を取っていきたいと思います。こうね、こう上に飛んでいくから、上からかぶせて取ってあげる。これがコツです。では。取れました。女の子です。泣かないですね。はい、離してあげましょう。以上。